did it, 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 did ね、準備しますよ。バイバイ。バイバイ。マザーズバッグの中身は大体こんな感じです。これをね、パッキングしながらやっていきます。まずは除菌ウェットティッシュです。こちらはダイソーで購入したやつです。大判厚手でとてもお気に入りです。そして母子手帳ケースです。この手帳はサマンサモスモスとムーミンがコラボした雑誌の付録です。保険証や診察券、あとエコー写真なんかが入ってたりします。結構大容量なので気に入っています。そしてこれが小麦茶の暇つぶしグッズのお絵描きノートが入っています。機嫌悪い時に渡すとコロッと治ります。そしてこれがラッテのバームですね。最近買ったんですけど、こちら三つ編みとかにするときめっちゃやりやすくなるクリームです。香りもとてもいいのでお気に入りです。価格は薬局で800円くらいで売っています。ぜひ探してみてください。そしてこのミニのポーチは島村で購入しました。これはヘアアクセサリーポーチとして使っています。このピンは最近スリーコインズで購入したベビー用のヘアピンです。最近販売されたヘアピンなんですけど、今インスタグラムでもとっても人気なので、ぜひスリーコインズに行く際は見てみてください。公園に行くときは割と小麦ちゃん暴れてヘアスタイルが崩れやすいので、このバームとミニーちゃんのポーチはいつも持ち歩いています。はい、そして日焼け止めスプレーです。こちらは最近セルレでめっちゃ安い価格で購入しました。確か400円か300円くらいだったと思います。アップルローズの香りで、主に頭にかけるように購入しました。はい、またまた日焼け止めです。こちらはピジョンの UV ローションローラーですね。これも日焼け止めなんですけど、赤ちゃん用のお肌のやつです。頭がローラーになっているので、暴れる子供に塗りやすいってママさんに有名なやつですね。桃の葉が入っているんだったかな。すごいね、お気に入りです。はい、続きましてこちらは、シャボン液の補充ですね。シャボン玉カメラ用のやつです。あとガストンルーガーの黒いお財布とスネープ先生のコインケースです。コインケースはサンキューマートで購入しました。こちらはね、お財布がちっちゃいからそろそろ買い替えようかなと思っています。あとはお出かけ用のね、スタイです。まあ、レストランとかファーストフード店に行った時に使っています。あとこちらミッキーのハンドタオルです。そしてこちらセリアで購入したミニーちゃんのシューズクリップです。靴を挟む洗濯バサミみたいなやつですね。ベビーカー用に買ったんですけど、案外持ち歩いてた方が使う場面が多いので、よくリュックに入っています。そしてこれがワイヤレスのイヤホンです。こちらは3コインズで1500円で購入しました。音質も結構なかなか良くてね、気に入っています。でもあまり持ち歩いても使わないんですけど、入ってるだけっていう感じです。続いておむつポーチです。おむつポーチの中には主に入ってるのは着替えとおむつとお尻拭きと靴下ですね。遠いところには行くことがあまりないので、だいたいこういう軽装な感じです。着替えも全部持っていくんではなくて、うんちとか漏れた時の緊急用に下着だけ持ってっています。靴下はいつも必ず入っています。おむつポーチの中はこんな感じです。あとお出かけの際は絶対小麦ちゃんが相棒ベアを連れていくので、そのね、ベアにつけるハーネスの紐を持っていきます。あとは小麦ちゃんの水筒代わりのワーカップベイビーを持っていきます。こちら大きいサイズのものを買ったんですけど、蓋もついていてとても持ち運び便利なので、買ってよかったなと思う商品です。あとこちらテータテートのクマさんを連れていきます。はい、これでパッキング終了です。Better whenever you're ready.
なんだ？やばい。